ボス。やつは気になることを話した。アフガンでの研究が中止になった理由だが、資金が中部アフリカに流れたからだと。サイファーは新しい研究をアフリカで。アフリカ？何の研究だ？エメリキは詳細は知らん。だがまともなことも言っていた。サヘラントロプスだけでは RMA にならない。アフリカで作られてるのはそれを完全にするメタルギアを超える兵器だと。既存の核兵器じゃないってことか。どうしても服を着たがらないんだ。服を着せようとしたスタッフは抵抗を受けて重罪だ。それ以外は言うこともよく聞く。英語もわかる。だが喋らない。汗も呼吸もしない。呼吸してない？ああ、肺呼吸をしていない。皮膚呼吸だけだ。服を着ると窒息する。シャワーは大丈夫だが水中はダメ。どうなってるんだ？皮膚から水を呼吸してる。大丈夫なのか？大丈夫だが吸収している間は動けなくなる。ほら、見えるか？ここに来てから何も食べてない。食事してないのか？そうだ、光合成をしてる。光合成？医療班が調べたのか？いや、結論はまだだ。だがそうとしか説明がつかない。グルーのコブラ部隊にこんな体質のやつが感染するとは思えんが、スタッフの多くは気味悪がって士気も下がってきている。で、出撃はできるのか？単独で？いや、知っての通り腕は確かだが、あんたのミッションに連れていけないか。あんたにだけは懐く。クワイエットが役に立ちそうな時だけでいい。ミッションに出たら思い出してくれ。DD、ウェイト。DD？ 一通りは仕込んでおいた。あとはあんた次第だ。 DD、ノってやってくれ。破損し、汚染が川沿いに広がったんだ。
水もままならない。していたんだ。おまけにヨハネスブルグにある本社は雑居ビルの一室。実体がない。3年前に投資ファンドが介入、合併や事業売却を繰り返すうちに形骸化したらしい。その投資ファンドも今は解散している。完全なペーパーカンパニー。つまりこの暗闇の先にはサンアールの名を借りた誰かがいるということだ。それにあの奇妙な死体、連中は一体あそこで何をやっていたんだ。お疲れ様でした、ボス。うん、お帰りなさい、ボス。素晴らしい戦果です。ご無事で何よりです。おい、スネーク、匂うぞ。え？主尺だが、他のイギリス人から話を聞いたところ、とんだ食わせ者だった。どうもこの男、 CFA を反政府勢力のウニータから政府側の MPLA に鞍替えさせ、その見返りに MPLA の油田利権を手に入れようと目論んでいたらしい。そしてそれをアフリカーナーたちに隠していた上、立場が危うくなると他のイギリス人のせいにして逃げようとした。最後には捕らえられた挙句、自分だけが俺たちに助けてもらおうとひとまず映像にぶち込んでおくが、こいつの説得には骨が折れそうだ。それからボス、司爵から興味深い情報を得た。最近 CFA や近隣の PF が相次いでウォーカーギアを購入しているらしい。あれはソ連軍の新型兵器、しかもまだプロトタイプだ。横流ししているのはサイファーしか考えられん。だが一体何のために？ボス、思った通りだ。あんたがウォーカーギアを排除したことで、ディダディソン落跡から CFA 本部へ補充依頼が飛んだ。その CFA が接触したのはサンアール、そう、ムヒンダ油田のオーナー、例のペーパーカンパニーだ。やはりサンアールはサイファーの隠れ蓑だったか。補充自体は後回しになったようだが、ウォーカーギアがノバブラガ空港跡から輸送されることも分かった。そのサバンナには PF の拠点を結ぶ物流網があるらしい。この物流網を諜報班に追わせてみる。サイファーが PF にウォーカーギアを供給しているなら、 PF がサイファーに支払う対価もあるはずだ。この流れを追うことで
連中の影に迫れるかもしれん。